終しました。ウィングアウトショットで練習を始めます。アプローチ、音楽の練習を始めます。好きな位置を選択してください。
こんにちは。すごいね。今度見せてね。こういうやつね。
ターゲットを設定しました。ナイスショット。
Nice shot.
先生、外して。外れて。外して。ダメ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 
次のショットにはい。出ました。練習時間は残り5分です。とりあえずじゃあそこまで175でラストですから、この傾斜してくる。傾斜になるんで。はい、これでちょっと向いてる方が真ん中の8分ぐらいなので、そうですね。左の方向ですね。ちょっと左を向いて。そうですよ。ここ傾斜の対策を少しフェアウェイほどやりますので、じゃあこれフェアウェイに打ったら入りましたので、でも傾斜はもっとこういうふうになってるんです。グリーンの近くまでは練習時間は残り5分です。クラブを変えたりとか。Nice shot. じゃあこれで角度とそうですよね。ナイス。ああ、大丈夫ですよ。そうですね。で、これを一回変えながら、はい振り終わった後、はい。その後ラフ89ヤード、90ヤード飛びまして、で、バンカー、もしくは左でかけていくのかとか、しっかりと左に。Nice shot. 練習したことがあるので、日曜の英語で。17